あなたのための車屋さんの本音、トップオートの西巻です。今年もですね、あと残すところ、毎週金曜日で、ちょっと年末の、年始のお休みもありますので、あと放送は2回となってしまいました。はい。今年も本当にありがとうございました。ご視聴いただき、皆さんのね貴重な時間をいただきまして、もう本当私も本業ではないので、もうとにかくやらなきゃっていう感じで最近はやってるので、なんとなくこうちょっと軽い感じになってきてしまって本当に申し訳ないんですけれども、もうちょっと今年はですね、去年とはそうですね、でも人の入れ替わりとかもいろいろあったりして、で私が一手にこう、仕入れも販売もお客さんとのお話も、ほぼやってきたかなっていう感じがあり、で、新しい方もですね、随分と成長はしてきているんですけれども、来年もうちょっと楽になりたい。若い力をもっと存分に出して、私がここにいて、さらに若い人もプラスでこうお店が伸びていければいいかなと思っております。はい。去年もやりましたが、今年ですね、どんな事故が多かったかっていうのをちょっとお話しさせていただきたいと思います。去年のそれで YouTube をちょっと見返してみたりしたんですけど、今よりも若いよね若いっていうか若くないかな、大して変わらないかもしれないんですけど、もうちょっとやる気あったな私と思って本当反省してるんですけど、今年ね何が大変ってやっぱりインボイス制度ですね。もうそれにちょっとやっぱり殺されかけてるって言うとひどいけど、とにかくもう毎日そのソフトもそれで入れ替えたりもしたんですけど、あとレジを導入したりして、いろいろ自分が楽になろうと思って新しいのを入れたんですけど、それが軌道に乗るまでがものすごく時間かかって、もうやっと本当数日前になんとか少し分かるようになってきてそれでも合ってるのか合ってないか分かんないんですけど、お金のことなんでね、本当にとっても大事なことなんですけれども、こんなことでもなければ、今回、会計ソフトもねフリーっていうちょっと自動でデータが入ってくるよみたいなやつに変えてみたんですけれども、そういうのもこんな便利なのあるんだと思って、そして会計士さんもちょっと交代して、こんな風に楽にやったらいいんじゃないみたいな話もあって、そうですよねみたいな、最終的にもうお上にいくら払うかが分かればそれでいいんだからねって言って、あとはもう自分でねちゃんと儲かってるか儲かってないか、お金が回るか回らないか、そこを見ればいいだけのことなので、もうとにかくもう本業以外の仕事がすごく増えてしまって、それでもう泣きそうだったんですけど、もう最初が大変だけど、あとはもうちょっと楽になるかなと思って信じて、やっている、毎日です。で来年になるとね電子帳簿保存法とかいうのが始まるので、それもまた怖いんですけど、ちょっと仕組み化してですね、なんとかお客様のことだけを考えていけるようになりたいなと思っております。はい。っていうかもう本当に国もねもうやめてもらいたいよね本業がもう楽になるようなそういう本業に集中できるような制度とか仕組みとか決まりとか作ってもらいたいなと思うんですけど、はい、よろしく頼むよはい。それでですね、本題戻りますけど、事故のお話ですね。今年の事故ずらーっと見てみて、件数的には本当にねもうびっくりするぐらい去年と同じぐらいで
来客数はね、全体的に来客数は結構増やさせていただいてるんですけど、事故に関しては、今の時点で、12月今日は14日ですけど56件板金塗装させていただきましたけれども、ほぼほぼ外注さんにお願いするのも多いんですけど、今年はやっぱり世相反映というかですね、もうお金がないから10万でやってみたいなそういうもううちでなんとかパテ持ってみたいな中古でドア同じの持ってきてとかなんかそんな感じで、大体でいいからっていう修理の人がですね本当に多くて、なんとか答えて来ましたね。いや大変なんですよ本当皆さん生活、もうオートポートもそうなんですけども、でもねやっぱりディーラーさんなんかはもうちゃんと直さないとだし、その辺の板金屋しかやってないようなところだともう47万とかも簡単に出してきますからね。なのでもう本当に適度でいいんだけどみたいな、車なんてそんなねもう一生乗るわけじゃないんだからっていう方もね多いわけで、その車にですね、なのでそんなお困りの方はですねトップオートにご相談ください。去年は若い人が多いかなみたいなお話をさせていただいたお年寄りも多いかなとか言ってたんですけど、今年はですね若い人がやっぱり半分ぐらいなんですけど、やっぱり仕事に行き始めた1年目2年目で、夜勤明けとかじゃなくて、夜勤上がりですね。だから夕方とかぐらいから働いて12時1時に退勤とかの方いらっしゃるんですけど、看護婦さんで準夜勤とかねそういう方もそうみたいなんですけど、いや意外にそういう方は休憩が少ないです。なんか今日もちょっと情報を聞いたんですけど、仮眠とかがね夜勤だったらあるんですけどそういうのもなかったりして、で、疲れが残りやすいみたいなんですね。でふっと意識がなくなってバーンって追突したとか、バイパスの縁石にガーってぶつかったとかなんかそういうですね本当九死に一生みたいな何にも怪我なくてよかったっていうね、もうそういう事故もあるので、皆さん真面目だからきちんと勤める、もう疲れててもちょっと体調悪くても出るみたいな若い人が増えてきちゃってるのかな。それはいいことでもあるかもしれないけれども、やっぱり車を運転するときは疲れたなと思ったらもうちょっとやっぱり毛布とか積んどいてね、もう少し仮眠取ってからね、出発するとか、なんかやっぱりちょっと工夫してですね、やっぱり会社の方もですね余裕はないのかもしれないですけど、体調悪い時はやっぱり無理して出勤せずにちゃんと休んでお仕事された方がいいと思うんですね。中小企業もそうですけど週休2日にしろとか、時間ね残業何時間までとか、なんかそういう決まりがすごくやっぱり去年から言い出されて、今年も厳しくなってきて、内容がやっぱり濃くないともう仕事に本当に集中しないと終わらないみたいな、だから頭がってなりながらねやって、疲れた帰って寝なきゃ、風呂沸かして入らなきゃみたいな、いろいろ考えてたりするとやっぱりね、ちょっと集中力が一瞬途切れる時があるのかもしれませんね。それとやっぱりその50代の方60代の方、ちょっとうっかり自分の毎日入れてる車庫なのに、ぶつけちゃったとか、出る時にこの土留めっていうんですかね、コンクリートのところにガガガってやっちゃったとかね、そういうのがわりかし多いですね。左のリアのドアとリアフェンダーの板金めちゃめちゃこれも廃車する車見ると割とみんなそこをぶつかってる車多いので、その内側のこの後ろの方ですね、回る時に
特に疲れてる時はお気をつけくださいっていう感じです。はい。あとこう対外的な車でぶつかる事故ですと、やっぱり交差点の事故多いかな。左右を確認しないで出た人が多いとか、やっぱり信号があってもそれを気づかなかったとかね、それもやっぱり不注意なんでしょうね。通り慣れない道が道を通ってる人が相手の事故が多いですね。いやとにかくでもそんなのはね、相手の事情っていうのはこっちではどうにもならないので、もうとにかくそれにそういうことが起きるかもしれないと思って、やっぱ車対車の車両保険に入っておくとか、やっぱりある程度の修理代は貯めておくとかですね、そういうふうな、リスク管理ならぬ、ちょっとね準備みたいなのが必要なんじゃないでしょうかね。はい。で今日ちょっと聞いて初めてびっくりしたんですけど、晩酌できない12月から本当に5台以上保有している会社の車があるところは、歯のやつをね朝やらなきゃダメっていう、決まりがあるらしく、うちは幸い2台なんでセーフっていうかやらなくてもいいでしょうけど、やっぱりその深酒して次残ってるっていうともう絶対アウト、もう帰れって言われるみたいで、いや本当に厳しくなったなと思って、いやお家帰っていっぱいやろうっていうのができない。なんかね、何を楽しみに生きたらいいのかないやだから薄いお酒でもいいのかな。それでね、朝日さんとかね、ちょっとアルコール度が弱いビールとかが今すごく売れてるとか言いますけどね、そういうことなのかもしれませんね。いやだんだんね、でも健康的にはなってていいのかな。はい。いいことにしましょう。はい、すいません。もう日本、決まりもどんどん厳しくなってきてはいるんですけれども、それがいい世の中を作ることなんだろうなと信じてついていくしかないんでしょうかね。はい。皆さんも今年はどんな年でしたでしょうか。あとラスト1回ありますけれども、ちょっとね自分が事故を起こさないような生活をしてるかなって感じで振り返ってみてください。それではまた、次回もよろしくお願いします。